どうもこんにちは、ピクトです。テンション高い、わーい。いやー、ということで今回はね、千と千尋の大脱出やっていきましょう。またもしかしたらまだちょ動画投稿してるかわかんないんですけど、いやなんか今回は本番ということで、いやもう人数がね、もう50人いるんで、もうめちゃくちゃ人が多いんですよね。もうだから脱出できるかわかんないんですよね。あ、顔出しの人数は3人か。ちなみにこのゲームはですね、マップ内にある、アイテムを3つ集めて、3つ集めた状態で残り3分になったら、脱出可能になるんで、脱出口まで行って、まあ、脱出成功と。まあ、脱出ゲームだね。うん、まあ、見てればわかるよ、多分。そんなね、細かい説明はいらん。顔なしから逃げて脱出するだけのゲームよ。ということで、スタートしたということで、もうだいぶ密な状態なんですけど、で、ちなみに、隠されてるアイテムは、ハンコ上とハンコ下と、なんだっけ、何虫だっけ、やばい、忘れちゃった。なんだっけ、やばい、思い出せない。みんな、なんだっけ、何虫だっけ。あ、タタリムシだ。タタリムシの3つがあるんですけども、3つを集めたら、ハンコをクラフトできるんで、そのクラフトをした状態で、脱出口まで、まあ、脱出口は2箇所あるんですけど、なんか今すごいなまったな。脱出口は2箇所あるんですけども、そこにハンコを持っていって、最後、大鳥様にタッチすればクリアという形になるんで、まあ、ちょっと頑張って逃げていこうかなと。ちなみにこれ何回でも死んでも大丈夫なんで、もう死にまくって大丈夫です。いや、死んじゃダメなんだけど。ちなみにアイテムが湧く場所は固定なんで、まあ、例えば今ここにハンコがあった場合はずっとここにハンコがあるんで、顔なしにやられたら、アスレチックに、移動されて、アスレチッククリアしたらまた元に戻ってこれるんですけども、アイテムは全部リセットされちゃうんで、まあ、なんて言うんだろう。いかに、まあ、アイテムを持ちながら隠れて行動するか、もしくは、宝箱の場所を全部覚えておいて、一気に回収しに行くかみたいな、まあ、そういう感じかな。こっちなんもねえわ。なんで俺ぐるぐる回ったの、マジで。ハムスターかな。最近ピクトさんいつも脱出してる。確かに、大脱出といい。脱出といい。こっちも確かに、あ、これも大脱出か。大脱出ゲーだな。いや、脱出って楽しくない、なんか。やっぱこういうゲームがなんだかんだ楽しいみたいなとこあるよな。ハムスターに失礼。ああ、顔なしがいる。あ、ちなみに今回はあの鬼ごっこと違って、あの電球ソーダが補充されないんで、このね、数少ない電球ソーダをうまく使いながら、ハンコというかアイテムを集めていきたいんですけど、まあ、ちなみにこれ、あのチャット欄でアイテムある場所をあの言えば、あのみんなに伝わって脱出できる人増えると思うんですけど、これあの顔なしにもチャット見えてるんで、あのなんていうの、チャットでアイテムの場所をバラしちゃうと、顔なしがね、そこでもうキャンパーしちゃうんで、もうちょっとだからなかなか書けない、連携が取れないっていうね。だからね、もう通話するのが一番最強なんですけど、ちょっとあいにく友達がいないんで、まあ、ちょ今回一人で頑張っていこうかなと。え、これ本当に脱出できるかな俺。ちょっとさ、あの説明に集中しすぎてさ説明に集中すぎてどこ見たかあんま覚えてないんだけど、ちょ頑張れ。ちょコメントあんま見れないかも、ごめんな、マジで。ちょ頑張って探していくよ。1階からくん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 ってなって今。おーっとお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 っと、印鑑ゲゲ来た、これ。印鑑ゲ来ちゃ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 。オッケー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 。1階にあるってことは分かりやすいな。あ、ちょ、1階に印鑑のゲがあるね。オッケー、了解了解了解。覚えておこう、これは。これ覚えておこう。みんなちょっとコメント書いといて、マジで。ちょ、マジみんなコメントで書いといて、忘れちゃうから俺すぐ。マジで3歩歩いたらすぐ忘れるから。いや、もうこれもう一人で脱出するの難しいんだよね、マジで。脱出して見せびらかしながら歩くな。これあの他の脱出してるやつに見せびらかしながら俺歩いていくからいいでしょうみたいな。あ、逆に他のアイテム持ってるやつがこう、なんて言うんだろう、どこで手に入れたかし、こう教えてもらいたいよね。印鑑ゲは1階の下だから、ちょ、他よ、マジで。他地下行きましょう。これおい、嘘かくな、嘘書くな、嘘。おい、誰だ、おい、3階とか書いてるやつ、嘘いるぞ、マジで。とりあえず、こっちが行きましょう。一旦地下行くか、地下からまた登っていく感じにしていこう。やっぱこう、バラバラに探すと、やっぱ忘れちゃうから、どこにあったかみたいのを。で、かまじいのとこにもチェスト確かあったはずだから、ここ、あ、上にあるね。上にあるから、ちょ、これ見たいな。はい、あ、ないか。ないか、さすがに。さすがにない。で、ここにももう一個ある。ここにももう一個あります。はい、あ、ない。最悪チャットで聞いて、あの、頑張る。気合で。おい、どうも、こんにちは。あ、無視された。運営に無視されました。え、ちょ、さ、むずくない？ちょ、そろそろなんかさ、ちょ、もう一個欲しい。2個ぐらい見つけておきたいな。いや、やばい。取れ高が説明動画で終わるんですが、あ、ここチェストある。ある。ない。ない。
え、ないな、ほんとだだっ広い割にはチェスト全然ないんだよな、ここだだっ広い割には。うわあ、でも1個しか見つかってないし、いいかな逆に。まあ、逆にあれなんていうの、顔なしにやられることによってあのワープを利用して、いやこれあれ3階リスポーン狙ってるから俺、あの普通に移動するよりワープした方がなんていうの、効率中プレイ見せてくから俺。ユーババの部屋リスポーン来い来い、どこここ、あさあちょうどいいとこ来たー。よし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 、絶対これ普通に行った方が早かったわ、絶対これ普通に行った方が早かったわ。でこっちにも確かチェストあるから、一気にびっくりした。1階の庭に印鑑の下があるのはもう覚えてるんで、もう他の2個をこう、あ、来た印鑑上、あとたたり虫だけ、これいけるんじゃない。千と千尋の大脱出さ、初回、まあ、デマックを抜きにして初回にして脱出いけるんじゃないですかこれ。おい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 、行っちゃっていいか、自分よろしいか、たたり、よし、本当に残り時間少なくなったら俺マジもう大人げなく、みんなたたり虫どこってコメントで、もうチャットで書くからマジで、あの残りの人のことを考えずに俺チャットで書くから、みんなたたり虫どこ、本気でお願いっつってやるわ。マジでさ、あとどこが残ってるか分かんないんだけど、1階の方行ったし、え2階とかかな、えどこだ、あんまり3階は見てない気がするから。いやちょびっくりした、たたり虫、じゃあ顔なしおるよ、運営さん助けてと言いつつ、このまま、まあ、ぶっちゃけもう場所は分かってるんで、いやでももう、でも正直離れてるからな、ユバーバの場所とさ、ちょっと庭、あこ、いやないか、ここにあったら奇跡だったんだけどな、なんか知らんけど逃げれたわ、ラッキー、なんか知らんけど逃げれました。ありがとうございます。1階は正直出口行く過程で、まあ回収できるんで、1階は逆にありがたい。もう最後でいいわ、あれは最後でいい。印鑑上とたたり虫、あ、残り5分、やばい。やべ、どこマジで、ちょ、たたり虫、いや、なんか嫌な音するな。嫌な音、やばい、待って、もう残り3分なるよ。ちょっと待って。もう脱出してるやつおる。ちょ待って、ずるい。どこ。うわ、どこだ。じゃ今のところでたたり虫引いてたら神だった、マジで。神展開だったんだけどな、今のところで引いてれば。どうしよう。とりあえず、一旦ユーババの部屋行きたい。ユーババの部屋行きて。うわ、運営さん脱出してる。ユーババのとこ行って、一旦、印鑑の錠を回収したいところなんですけど、ここどこだ？あ、ここにもある。はい、ないか、さすがに。残り3分、これ足りるか、時間、そもそも時間が足りるかが分かんねえな、こっちか。やばい、足りる気しねえ、時間が。どうしよう、いけるのか、俺、頑張れ、ちょっと待って、たたり虫、どこもうチャット打つから、もうチャット打ってくから俺、大人げねえことしてくから俺、マジで。たたり虫どこ、冷蔵庫どこだよ、冷蔵庫って、キッチンの、あ、下だこれ、いける、ゆ、待って、ゆ、なるほどね、了解した。ユーバーバ行って、印鑑状取って、で、そのままあのカマジーポイントまで行けるから、一気に落下して、で、あの奇跡的に見つければいける、こっちじゃないよ、いけるよ、いけるよ、で、まずここ回収で、このまま一回いけるから、間に合う、まだ1分あるだろ、間に合う、絶対にこれは、あー待って、頑張れ、よし、いいぞ、頑張れ、冷蔵庫マジ、冷蔵庫で、ここに冷蔵庫、どこですか、待って、こっちから冷蔵庫いけるよな、あれ、いけないっけ、あれ、どこだっけ、地下室って。迷ったあれ、地下室ってこっちから行けるよな。待って、あ、やばい、待って、もう時間。助けてみんな、顔なしに食われる。このままここから出られなければ、顔なしに食われるだけの人生なんだ、俺はもう。やだよ、冷蔵庫この辺だろ、確かこの辺だろ、冷蔵庫。ここだろ。え？ない。あと10秒終わった。助けて！みんな！食われるよ、みんな！助けて！やだ！やだよ！
やだ。はい。というね、脱出者少な、1、2、3、4人、うわーすごい。脱出したかった。チャットで大人げないことしても見つけられない男。